はい、どうも皆さん、おはこんばんちはーす。としあきです。では今回も、なんだっけ、ポケットモンスターソウルか、の実況やっていきたいと思います。まあ、前回は、エンジンシティか。エンジンシティから、無事ね、このターフンタウンまで着きましたので、はい、ターフンタウンをまず今探索していきたいと思います。ターフンタウンは地上絵があるんだ。一体どういう地上絵なんだろうね。まあその前にちょっとロトミちゃんにね、ID くじっていうのが増えたんで、ちょっと試してみたいと思う。はい。俺の ID と同じだな、素敵なアイテム。アイテムというか、まあ、もらえると運試しにやってみましょう。抽選スタートロト、はい、出たロト、31558。はい。外れだったロト、はい、ごめんね。はい。じゃあ、化粧部の方は、いける？あ、いけますね。もう新しい。やってみましょう。虫タイプ。悪タイプ。植物を育つ。じゃあちょっとこっちの虫タイプのやつやってみるか。3匹まで募集可能。お願いしまーす。1日。頼むぜ。一日って結構かかるよね。他の選択肢見たことないけど。裏で捕まえたポケモンを、あ、今チラッと見ちゃったね。紹介していきたいと思います。紹介というか、新しいポケモンのみね。はい、この子です。トロゴンかな？タンドンの進化後ですね。で、新しい特性なんですけど、蒸気機関かな、水タイプ、炎タイプの技を、受けると、素早さがぐんぐん上がる。なかなか面白いですね。岩タイプ、炎タイプというね、なんか、また、マグカルゴしか存在してない、あれだったんだけどね、タイプの組み合わせが。まあ、一体増えたと。おめでとう。ライバルが増えてる。よかったね。でもこっちの方が強そうだね。まあ、岩タイプで素早さがあるっていうのはなかなか珍しいんじゃないかなと思います。さらにこの、マホミルちゃん。この子ね、進化したら魔法一風だっけになるんじゃないかなと思います。これ可愛い子ちゃんね。クリーミーな。まあ、イーブイね。まあ、可愛いな。前回もね、出現しましたけど、なんとね、こちら、ソードの方では、ピカチュウ版が高確率で出るんですけれど、EV ちゃんが 1% でしか出ないと。はい。なんで、かなりレアだったんですけど、前回か、出現しましたけど、スルーしましたね。で、裏で結構粘りました。EV ちゃんもゲットできましたと。あともう一体、はい。新しいメンバーがね、加わることになりました。この、青ガラスですね。はい。まさかね、こいつがね、ここ柄の進化後とはね、思わなかった。いやね、ここ柄の進化後だったとは。さらにこいつの進化がね、アーマーガーだと思うんですよね。はい。なぜその確信があるかっつうと、見てください。21、22、23。これ間違いないっしょ。いや、まさかね、最初の草むらから出会ったポケモンがアーマーガーまで進化するとはね、多分進化すると思うけど。はい。いやね、楽しみだね、アマーガ。ずっと育てたいって思ってたんで。では、まず、あれですね。ソニアが待ってる丘まで行きましょう。まあ、町探索も兼ねて。町探索じゃい。犬は、そっちか。向こうの広がる景色、見たことないなら見るべき。ああ、見たことあっても見るべき。地上絵か。名前はついてないんだけどね。呼んではいけない名前なのかな。なんだろう、禁止用語とか。ピーピー。お、いますね。地上絵を撮影したけど本物にはかなわないな。でも撮った画像で見た時の感動は、蘇るし。そっか。犬のワン。お、なんかおっさんがいます。謎の石、謎の石のオブジェ作ったのは人か、はたまたポケモンか。そうですね。こういうオブジェには何かしらの、なんだろう、戦闘の跡とかあるかもしれませんね。昔のね、遥か太古のポケモンたちの戦闘が行われている方かもしれませんね。はい。と言ってる間にリーフの石とプラスパワーを
をゲットしました。さてと、おぉ。ありがとう、ワンパチ。ソニアさん素敵ですね。今の君の考えを、聞きたくてわざわざ来てもらったんだけど、何でしょうか。あれか、地上絵っていうのは。なんか電樹木にもなんか似てるような気がしなくもないな。電気みたい、雷みたいな、描かれているしね。あの大きな地上絵、一体何だと思う。ブラックライト、ダイマックス。確かになんとなく、なんだろうね。ブラックライトが、なんか天候を操って、イカズチを落としてるっていう感じもしなくもない。でもダイマックスポケモンか。これがダイマックスっていう可能性もなくはないけど、ブラックナイトって答えてるんでしょうか。よくあったよね。ああ、やっぱか。黒い渦が描かれた部分はほとんど残ってないのに。はいはい。黒い渦がガラルチを追い、巨大なポケモンが暴れ回った。ブラックナイトと呼ばれた黒い渦って何なの？ダイマックスとどんな関係？それを調べるのが私か、おばあ様の課題、重いな。貴重な意見に感謝。俺にリーグカード、ソニアさんのリーグカードまさか。違った、ヤロンだった。ヤロンか。まあいいでしょう。ソニアさんのリーグカードあんのかな。ヤロンさんは草タイプのジムリーダーだからね。燃やしたり、虫や飛行のタイプの技で攻撃が効くよ。そっか。あと、これも、やっぱポケモン元気出ないとね。元気のかけら、2個もあれがてえな。ほら、ターフンスタジアムで思う存分、戦いなよ。ありがとうね、応援。ワンパチも。なぜ、大昔に書かれた地上絵が消えずに残るんだ？不思議でたまらない。考えすぎると寝れなくなる。そうですね。あ、おばあさんいた。やっぱあれですかね。ポケモンがお手伝いしてくれて地上絵できたんですかね。どうなんだろうね。美味しい水。はい。こっちにはなんか撮影スポットがあると。僕ね、大きくなって、看板を覗くんだ。そっかそっか。身長的に。まあでも、抱っこしてあげればいけなくもないけど。なんかポケモンに見えなくもないけど。俺、身長足りねえし、俺、帽子しか映らねえ。なんだこれ、ポケモンに見えるんだけど。なんとなく、石像がポケモン？で、よく見たら、地上絵も描かれてるね。木の実か、あれは。こいつ、ホシガリスの進化後なんだけど、ちょっと名前はわからん。まず、あ、こっち行けない。ホップ君がもうそこにいる。まあ、まず左側を、全部探索しよう。わたわた。畑仕事の他に綺麗な花も育てている。お花を持っているとポケモンが寄ってくるんだ。そうだね。確かに。お花好きなポケモンがいっぱいいるもんね。元気の塊。いいですね。なかなか今作、便利なアイテムがあっちこっちに置いてあって、かなり快適に進めるんじゃないかな。お金を使わずに。さらにお金稼ぎも楽ときた。このゲーム最高か。さあ、右側。力の根っこをこのようにね、強力なアイテムが。お、申し訳ない。エール団の仕業で。マジで？あいつらさ、あとちょっと掃除終わるから、それまで待ってくれないか。あいつらさ、やることとやっちゃいけないことを、ちょっとわきまえてほしいな。やっていいことと、まあいや、変わらずの石、いいですね。これは必要ですね、育成用に。アザマシーン97、ぶん回す。使わねえ。はい。じゃあ、とうとうジム戦行きますか。ショートカットしたいな。見ろよ。草ジムバッチ。バッチも、早くないお前。俺がソニアさんと話してる間にお前早いわ。まあ、ウールを、使わせたら俺は最強だからな。そうか。お前もジムリーダーに勝てる。だって俺のライバルだからな。そうだな。さよなら。ジムは何度も認めるんだ。諦めない心を試してない。リーグカードにはいろんなエピソードが載ってるぜ。そうなんだ。ヤロンさん。ホップに、ダンテですね。831。
それじゃあ行きましょうか。おお、中も人が多いね。毎度おなじみ、僕、ボールガイだよ。だよ、ボール。中氏の印に素敵なボールあげちゃうボール。フレンドボール。一個しか手に入んないやつ。捕まえた野生がすぐに懐く、不思議なボールだ。はい。いやいや、ボールって本当に奥の深いボール。お前が言うの。炎、基本ですね。お、サッチムシ。あの子もジムチャレンジャーなのかな。この子か。なかなかガラルのニャンスが捕まらない。君ガラルのニャンス持ったら僕のニャンス交換したい。また今度にします。そっか、もし気が変わったら交換してね。あのトレーナー、なんての、俺か。ありがとうございます。ジムミッションをこなさないジムリーダーとは勝負できないんだよね。何をするんだろう。自分はダンスが得意だけど。こっちはフレンドリーショップ。親切。あっちこっちにフレンドリーショップが置いてあるな。え、こっちユニフォーム屋？マジかい。また今度だ。ポップのライバルだって俺かよ。よし、ジムチャレンジャーですね。では、手続きを行います。軽くおさらい。はい。バッチをジムミッションって何？腕試しみたいなのね。いろんなミッションがあります。はいはいはい。行きましょう。ユニフォーム、了解。着替えてきまーす。ベストを尽くしてください。あざっす。はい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 。はい。BGM 変わってないな。あと思ったら変わったよ。でかくない？ほんとでけえな、スタジアムの中。長いって。お気合の入った BGM じゃないか。あ、ウールちゃんだ。いっぱいいる。20ターフンタウンポケモンジムではでの、ジムミッションはウールたちをあちらの牧草の塊牧草ロールまで追い込みます。20匹か。ちなみに私、ダンペイかと申します。レフェリーや試合結果の報告。そうか。了解です。さて、どうやって追い込むかって問題だよね。かわいいな。いけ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 。まあ、こっちの方が遅そうだから、こっちからな。あと4匹。かわいいな、この子たち。エスパーなのかな？俺の動き先読みできる。結構簡単だね。ウールちゃんの絵がかわいい、ね。おー、強い。こいつらも固まったら強いのか。弱しなのかな。あ、ワンパチだ。ワンパチはなんだね。ワンパチ？ワンパチ？あ、もうない、ね。あ、早速トレーナーがいますね。そうだ、忘れてはいけない存在。ジムトレーナー。先発を確認。鋭いくちばしを青ガラスに装備。さあ、来いや。ようこそ、ジムチャレンジャー。申し訳ないが、君を追い返すのは仕事なんです。おお、かかってこい。おお、草ジムの、あれが、行くんだな。行くっていうか、決めんか。さあ、新メンバー、青カラス。どれぐらい活躍してくれるか。16、いいですね。まずはこれだ。ついばむ。一発。おお、なんか違う。マジかよ。さすがジムチャレンジャー。ポケモンとの息ぴったりだ。すごいな。SE 変わるんだ。感動的じゃないですか。ワンパチ。この子のワンパチなのかな。さてと、ワンパチがーワンパチ君、はぐれないでね。ワンパチダメだって。待って、よし、今だ。いいぞ、ワンパチがその一匹を。あー、ダメか。その一匹を、おとりに使うんだ。ひでえ。結構範囲広いな。
あの、受け付ける。あー、やめてくれ。広いからこういうことが起こるんだよ。ちょっとすみません。鼻噛んでいいですか？鼻噛んでもいいかって自分で聞くか。バカか、俺。もう一匹は、ウルちゃん運んであげたいな。持てないかな。おい、俺の方が速いんか、走るスピードは。いやー、ワンパチちゃん。こっちから行くか。よしよしよし。オッケー。君のポケモン、思いっきり技を放って、スッキリしたいんじゃないか。ワンパチの代わりに、ワンを。あ、ここに来てる。あ、もう大丈夫なのか。そっか、トレーナー先に倒すとワンパチが、あの、動き止めてくれるのか。よいしょー。じゃあ先にトレーナー、お、2匹いる。女性か、あれは。女性は、期待できるぞ。ちょっと待って、ワンパチの起動を。あ、ちょっと待って、こっちが、そうそうそうなる。で、分かれる。ダメ。ダメ。こっち行け。よし、いいぞ。お、女性じゃん。ちょっと待って。女の子に見とれちゃった。ま、やめろ。ワンパチ、お前。お前、こっち来んなよ。もう、トレーナー先にやっちゃいますか。おお。え、これ見えてないの？あ、見えた。ジムリーダーは目の前。だけど戦えるとは限らない。君が最後のトレーナーか。オッケー。次はジムリーダーね。なんて強いチャレンジャー。残りのウールちゃん？そこと？ここに5、6匹いる。コロコロ。ああ。よし、いいぞ。頑張れ。頑張れ、ウールちゃん。よいしょ、頑張れ。ここ多いな。ここだけすげえ重なってんな。あれ？外に出てる？マジで？判定が。じゃ、この子たち先に置いて10匹。あと残り10匹。いけや、いけや。オッケー！オッケー。お。なるほど。そういう仕組みか。はい。お疲れ、ウールちゃんたち。さて、ジムリーダーか。長い。あ、ドア、扉か。入った瞬間、あ、やばい。クリア。すぐ戦うの？すぐ戦うの？ちょっと待ってね。おお。そっか。ちょっと、どこで始まるかわからないので。ここで一つ、縛りを発表したいと思います。事務戦のみに適用されます。今のところはね、多分。まあ、何かしら起きたら変えるかもしんないけど、縛り。なんかあの、強制的になんか、こいつ出さないといけないとか、そういう状況があったら、縛り変えますけれど、すぐに。縛りは簡単です。事務リーダーと同じ手持ちの数で戦います。いわゆるアニメルールってやつですね。交代はチャレンジャーのみ認められます。さらにもう一つ縛りがありまして、持ち物をすべて持たせることはできません。さらに、バッグを使用できません。回復とかもできません、つまり。はい。ということで持ち物をね、全部、剥がして、さらにここでレポートを書きます。縛りを破った場合、リセットします。さらには、なんだろう、同じ手持ちなんで、例えば相手が2体出してきたら、こっちが2体瀕死になったら、リセット。そういう感じです。あ、緑だな、全体的に。大丈夫かな、この縛り。通用すっかな。この、システム上な問題で。勝てるは勝てると思うんだけど。僕のポケモンジムは初めてのジムなので、次々とチャレンジャーが来るのです。大変だな。ですから、ジムミッションも割と厳しめにしとるのですが、厳しめなの。あ、いや。そうか。さすがの人で。君はポケモンへの理解がとても深いんだな。こりゃ手強い勝負になる。僕もダイマックスを使わねば。
そうそうそう、これがあるんだよね。ダイマックスが唯一心配なんだよね。ヤロンさん、きたー、かっけー BGM。 すぐに始まる2体、つまりこちらも2体繰り出す。決めんか。こちら先発アーマーガラス、あー、アーマーガラスじゃなくて青ガラス。さあダイマックスリングが光る。ダイマックス、ガラル地方のポケモンは特定の場所で巨大化します。これをダイマックスと呼びます。ダイマックスバントが、輝いた時ダイマックスボタンを押すとポケモンがダイマックスします。ダイマックスできるのは3ターンです。この間にダイマックスしたポケモンは強力な技、ダイマックス技を使います。しかもダイマックス技は特別な効果を発生するようになります。効果はタイプによって変わります。ダイマックスするタイミングを見極めつつ勝利しましょう。レベル19、相手にとって不足なし。スイバム、いけ。さすがに一発は耐えてくると思っていたよ。高速スピン、高速スピンは強化された技、威力50まで上がり、さらに素早さが確定で上がるというなかなか強力な技。さらに、あれ、あ、遅いな。その上、あれだ、地面に撒き散らされたあのアイテムを、アイテムっていうかステルスロックとか毒菱とか全部跳ね返せます。無効化できます。私らがか鬼面下の新刊号かな。このまま行こうか。もうこのまま行っちゃいましょう。おー、僕たちは粘る。農業は粘り腰なんじゃ。そうだな、この子ですね。さあ声援が、ここでダイマックスでしょう。見てみましょう。ダイジェット、ダイ、ダイホール、これ守るですね。ダイアタック、ダイ、アーク、ここはダイジェットでいいでしょう。味方の素早さを上げるという強力な技。シュート、青ガラス回復、あ、回復って言わないか、 HP 増える。さあそちらも初めてだ。さあダメ、さあダイマックスだ。初めてな、相手のトレーナーがダイマックス。おー、優しい片手投げ、さすがパワフル、さすがパワーを持ってる人だ。でかいな、でっかいわ、ターンだ。あ、ダイジェット、あ、予想より硬いな。素早さがあります。ダイアタック、ノーマルタイプ、長い余裕だ。なんか確か、なんだろう、これは防御、攻撃、素早さか。よし、プラス1マイナス1、変化なし、上は取れている。ダイジェット、素晴らしい、もう一発だ。素晴らしい、上がる。もう一回ダイアタック、 OK、 急所なし、素晴らしい、下がる。ダイマックスもこのターンが最後、ここで決める。この目のダイジェット、ジ・エンド、粉砕。レベル20にアップ、お疲れ。初めて見たかも、自分の、あ、初めてじゃないか、見たことあるか。やった、草の力みんなし、草の力みんなしおれた。なんというジムチャレンジャーじゃ。君にとって実りの多いポケモン勝負だったな。ジムチャレンジにおいてジムリーダーに勝った証として草バッジをお渡しするんだわ。おー、
いい握手。草バッチゲットだぜ。あ、マジか。リングの中にはめ込むのか。レベル25のポケモンを捕まえられ、までのポケモンを捕まえられるようになった。ジムバッジ長いな、握手。8個を集めるのは、ジムチャレンジ突破の条件。他のジムリーダーにも挑む、見事な勝負を手にするんじゃ。やったー。おう。勝利、本当におめでとうございます。マザマシーン、来た来た。マジカルリーフ。なるほど、必中技か。ヤロンさんのユニフォーム。もちろん、レプリカですけれど。やべ、草じゃない。くしゃみ出そう。あれ、ヤロンさん、出てきてる。アドバイス。決まっている。バウンタウンのルリナさん。水タイプですね。5番道路を越えていく。あ、そっか、ワイルドエリアか。自分が連れているポケモンより多分。はいはいはい。ペコズルだろうが強いポケモンを仲間にできるよ。ヤロンさんに勝ったな。いい試合だったぞ。あいつ、ダークホースかも。イベントなし。ね、じゃあ今回はここまでになります。次回は5番道路かな。はい。ここまでのご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。よろしかったら高評価、低評価、チャンネル登録などもお願いします。次回もまた見てください。では、さよなら。今回はターフタウン探索後ジム戦でしたね。ターフタウンの地上絵、あれがガラルの英雄に沈められたというブラックナイト。歴史が気になりますね。最初のジムは無事縛りクリアしましたが、編集中にうつ主は思った。これ吹き飛ばしやホエルされたらどうしようと。とまあ、大丈夫じゃねえと祈ってました。次回のジムから縛り追加するんでよろしく。最後までのご視聴ありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録、コメント、意見などもお願いします。